見てる？誕生日おめでとう。何そうだから、ちょっとだけよ。僕らのお誕生日、1万円おめでとう。リアイちゃんです。おめでとう。皆さん、これがうちのチャンネルです。僕にはいるんですよ。ここ。何が欲しかったよ。信じたいよ。僕さんの誕生日がいた。おめでとう。
誕生日おめでとう。おめでとう。そして、みんな、俺に、応援コメントを応援コメントをしてくれ。みかんなかったんで、みかんみたいなキャップあったから乗っけるね。どうだ、見えるか。燃えつけちゃうけど、今日はこれで勘弁してくれ。また焚き火やろうぜ。ゆっくり。皆さんこうやって素手でやったらダメですよ。私プロなんでね。本業ですから。